皆さんこんにちは、マダリギルビジです。では今回は提督の決断オーバーブギート PS2 版、続きをやっていきたいと思います。ここまでゴリゴリに押し込んでですね、シンガポールまで、制圧完了しています。今回はその続きとしてジャワ、そしてレイテ、セレベスと、このあたり一帯をですね完全に掌握して、フィリピンを日本軍の勢力圏内に置いて、オーストラリア太平洋方面に主力艦隊をね、集結させていきたいと思っています。で、防衛についてなんですけども、各最前線、小笠原、マリアナ、そしてマーシャル、トラック、パラオ、レイテ、そして前回取ったマラッカ海峡、シンガポール、ここにですね全航空兵力を集結させています。なのでこれらの海域に敵が侵攻してきた場合はですね、艦隊と基地航空隊で敵を迎撃すると。ただマラッカ、シンガポールに関してはですね制圧したばかりで敵の航空基地爆撃で全部破壊してありますので、航空基地を今建設中、6週間後に完成するという状況です。そのためここにはですね、艦隊を2個艦隊駐留させておいて、それで防衛に当たろうと思います。で、今回の、まず最初の作戦目標がジャワ沖になります。で、このジャワ沖にはですね、艦隊としては、まずは山本さん、戦艦長門の入っている第一艦隊。これをシンガポールからジャワへ進行。で、さらに、第2艦隊。これもね、使っていきます。戦艦2と従順4の艦隊です。この2個艦隊でもって、このジャワ沖を攻略していこうというふうに思っています。で、艦隊兵力がね、少なくなってしまう、このマラッカ海峡に関してはですね、残っている艦隊が、まずこの第6艦隊ですね、戦艦1、従順1と、駆逐艦12からなる艦隊ですけども、これ損傷してますので、このままマラカ、シンガポールはドックがありますので、ドックで修復していきます。で、もう一つ、軽巡と駆逐艦14隻からなる第14艦隊ですね、これもシンガポールに留め置いて、シンガポールにもし、連合軍が攻め入ってくるようであれば、これを防衛していく。さらに、この第7艦隊ですね、これもマラッカ海峡に向かわせます。軽巡に駆逐艦8の艦隊ですね。3個艦隊でもって航空基地のないシンガポールを守るという作戦になります。なんとかね、ここ、まずは守りきりましょうというところですね。まあ、ドックもあるシンガポールなので、守ってさえいれば、まあ、鉄資源がある限りはね、防衛し続けることができるというふうに踏んでいます。で、ジャワ沖攻略した後はですね、セレベスに入って、セレベスも、まあ、奪い取っていくという作戦になります。では、早速時間を進めていきましょう。では、ジャワ沖に突入です。まあ、ジャワにはね、飛行場は一つしかないので、まあ、2個艦隊でね、なんとか、蹴りをつけたいというふうに思っています。逆に次の作戦目標であるセレベスに関してはですね、2つ飛行場があるので、3個艦隊ね、投入したいなというふうに思っています。飛行場の位置、現状ね、スパイ、特定できていませんけども、マップの上の方にあります。なので、ここ、一直線にめがけていきましょう。敵の艦隊がいるかどうかぐらいはね、事前に察知しておきたかったんですが、まあ、これも、スパイがまだ、確認していないという状況なので、まあ、状況を見ながらですね、戦っていこうと思います。では、艦隊動かしていきましょう。まず、第一艦隊からですね、この辺りにね、飛行場あります。前回は、少し団子になってしまって、まあ、操作が著しくしづらいっていう状況になったので、まあ、この辺りはね、今回反省点としてしっかり、同じ鉄を踏まないように気をつけたいと思います。では、敵の、飛行場破壊に向かいます。第一艦隊を、マップの近くに、敵の飛行場のね、近くに配置、マップ上しましたけど、どちらかというと火力のある第二艦隊をそうするべきでしたね。第一艦隊は、戦艦は長門だけ。第二艦隊の方は、逆にね、
戦艦が2隻、従順が3隻、っていうね、陣容になってるので、まあどちらかというとそっちの方が良かったかもしれませんね。第2艦隊の方ですが、まず機関はね、従順になってますんで、これ、提督のレベルが上がったら、戦艦に乗せ替えてあげたいですよね。第2艦隊ですが、他、戦艦2隻。で、従順が3隻と。こういう編成です。一方、第1艦隊の方ですが、第1艦隊の方は、戦艦1隻、以下、軽巡が、まあ、3隻。残り、駆逐艦という陣容ですね。まあ、そのあたりも踏まえて、やっぱり、第2艦隊をね、もっと近くに配置してあげた方が良かったかもしれないなと思います。では、第1艦隊がね、敵の飛行場に、攻撃を始めています。第2艦隊は今、急行中ですね。敵の艦隊今のところいませんので、このまま一方的に殴っていきましょう。はい。駆逐艦遺跡失いましたが、ジャワ沖。まあ、ジャワ島ですね。ここの攻略完了してます。ジャワ島はね、ちょっと行ったことないですよね。僕は。行ってみたいなと思うんですけど。第1艦隊で少し被害が出ています。駆逐艦1隻、アケボノが撃沈されていて、あと、1隻、大破。で、クルーザー、まあ、軽巡ですね。これも1隻、中破。長友も少しダメージが出ているという状態です。第2艦隊からは、一切損害は出ていません。まあ、レイテまではね、無利用し、ご利用しして攻略を進めていきたいと思います。まあ、なんで、レイテまでね、進める必要があるかというのは、ちょっとマップでね、ご説明したいと思うんですけども、石をね、ドイツが今、くれたのは嬉しいな。まず、東は、このマラッカ海峡、つまりシンガポールですね。ここで、敵の進行ルートを特定できますと。で、太平洋の方は、ラバウルまでは行きたい。ニューギニア方面はラバウルまで。で、太平洋の方は、まあ、できればミッドウェイなんですけど、ミッドウェイまで行けなくても、少なくてもですね、この小笠原、まあ、そしてマリアナ、で、このマーシャル、ここを押さえておけばね、敵の進行ルートを特定できます。で、欲を言えば、この中部太平洋、ここまで行けば敵の進行ルートを小笠原と中部太平洋に限定できる。ミッドウェイまで来ればミッドウェイに限定できるという状況を作り出せるので、できるだけね、それ以外のところは早めに潰しておきたいということで、このね、セレベス次攻めていこうということになります。ごめんなさい、さっきレイテって言っちゃいましたね。セレベスです。なので、次のターンでセレベスに進行します。艦隊は、第1艦隊、第2艦隊、そのまま出していきます。総召喚だけ少し外して、シンガポールに送りましょう。技術投資はご覧のようにします。航空は200。あとはね、砲撃関係も500と、少し下げておいて、残りは1000ずつ投資していきます。で、物資援助ですが、まあ、あまりね、援助できるものないんですけども、アルミを1000だけ送っておきましょう。そうすると、ドイツから何かしらもらえると。さっきはです。貴重な石油くれましたからね。本当に助かりました。では、艦隊を動かしていきます。まず、第一艦隊からですね。第一艦隊から、傷ついていた、まあ、駆逐艦、あとクルーザー。これを動かし、まあ、分離して、シンガポールの方に動かしています。で、第二艦隊ですね。で、今お話した分離した、この第13艦隊になってますけども、この損傷2艦はシンガポールに戻して、シンガポールで直して、シンガポールの駐留艦隊に合流させます。で、あとは、レイテからもですね、艦隊を動かします。レイテからは、第8艦隊。これですね。これを、セレベスへ。で、潜水艦隊の方は、一旦パラオの方に進出してもらって、パラオで待機。次の作戦目標、ラバウルに向けて、待機という状況になります。で、戦艦ヤマトが入ったこちらの艦隊。
いいですね。この艦隊もね、いよいよ出撃という状況になってこようかと思います。戦艦ヤマト。このヤマトをね、どこにどう投入するかというところなんですけども、まずはヤマトもね、進出させましょう。この後のラバウル攻略戦に向けてパラオに進出します。ヤマト出撃という感じですね。ではセルベス海に突入です。第1、第2艦隊、全艦隊ですね。あと第8艦隊も投入していきます。でセルベス海の方は、これもね、もう何度もプレイしてるので、マップ上に敵の基地発見できていないんですけども、実際には僕はもう知っちゃってますので、そこの海域に、ね、向かわせていこうと思います。まず一つ目が、マップの下側ですね。マップの下側。それとマップの上側ですね。ここに2つ基地ありますので、この2つの基地ですね、攻略を進めていきたいと思います。では今回も日没とともに出撃します。まあ、夜のうちに敵の飛行場を1つ、2つ、潰せればね、敵の航空基地からの攻撃隊にさらされることがなくなりますからね。あとは敵の艦隊がいるかいないか。そのあたり見極めながら攻略戦の方を進めていきたいと思います。では早速、指示を出していきます。早速第二艦隊が飛行場を発見してくれてますね。あれ左側にあるね。下側にあった気がするんで、下側にも向かわせましょう。セレベスっていきなり飛行場3個体制だったかな、2個体制だった気がするんですけどね。上と下と左にありそうですね。まだマップの上と下の方には飛行場発見できてませんが、マップの左側には飛行場発見してますので、これ第二艦隊に攻撃させましょう。で、第8艦隊が上、第1艦隊が下を担当します。第2艦隊がね、駆逐艦、いっぱい入ってますけど、戦艦が2、従順が4というね、一番火力が出る艦隊になってます。ちょうど今、敵の飛行場に向けて攻撃が始まっているところですね。第1艦隊はマップの下側に向かってもらって、第8艦隊がマップの上の方を目指してもらってます。それぞれ敵の飛行場攻略が目標です。まあ、ずっとね、夜襲しか見せてないので、暗い画面を皆さんにずっとお見せしてるんですけど、まあ、いずれね、夜襲じゃない場面もあるかなと思うので、大変申し訳ないんですけど、このままね、お付き合いいただきたいと思います。で、編集時に画面は実は少し明るくしてあります。デフォルトの画面のままだとね、ほぼ真っ暗です。なので、そこはね、編集時、実況の音声と合わせるときに、画面自体、露出をね、少し明るめに設定してあります。さあ。第8艦隊も敵の飛行場を発見してくれたので、第8艦隊敵の飛行場攻略始めましょう。ここもね、戦艦が1、従順が4という艦隊になっています。で、旗艦はね、乗っている提督の階級上高尾になっています。従順の高尾。ただ、戦艦春名が戦艦として配備されています。以下、従順が、合計で4隻。で、クルーザー、軽巡が2隻と。以下、駆逐艦ですね。第一艦隊が一番手間取りそうかな。長門しかいないので。今、第二艦隊がね、敵の飛行場を攻撃している様子をご覧いただいています。手前にあるのが敵の飛行場で、奥からね、砲撃してきているのが第二艦隊です。で、第一艦隊の方なんですけども、下のマップぐるっと見たんですが、敵の飛行場なかったので、ごめんなさい。僕の、記憶違いだったようで、下には、敵の飛行場ありませんでしたので、第1艦隊はね、第8艦隊の援護としてマップの上に向かってもらってます。今、マップの上のね、飛行場を見てもらってます。こっちの方の攻撃が、早いですね。第2艦隊がね、攻撃するよりも、第8艦隊の方が先に飛行場を潰してくれるかもしれないですね。さらにここに第1艦隊が今向かっているという状況です。第8艦隊がね、先にやっぱり敵の飛行場を破壊してくれましたね。まあ、このままじゃ、適当に徘徊してもらいましょう。で、第2艦隊の方がまたちょっとね、まあ、
旋回がうまくいっていなくてですね、まあ、団子状態になってますね。第2艦隊の中で団子です、まあ、全艦回答、これがね良くなかったですね。ちゃんとルートをたどるように動かしてあげればもうちょっと動きができたのかなと思うんですけどね。全艦回答したことによって団子状態になって、夜明けになっちゃいました。まあ、雨が幸い降ってくれているので直ちに敵の飛行場からね、まあ、航空機が飛んでくるということにはならなそうです。今これで敵の護衛機が飛んだということは爆撃機も飛びますね。まあ、早めにね被害が出る前に潰してしまいたいところですね。第2艦隊には、戦艦が2隻という艦隊です。戦艦山城、風曹、この2隻に従順が4隻という艦隊になってます。ちょうどね、今山城に向かって爆弾が落とされてますね。でカメラのアングルをね少し変えると手前に艦隊、奥に敵の飛行場というのが見えます。で爆撃機と攻撃機がね艦隊の上を待っていると。はい、これでセレベス海の攻略完了です、まあ、敵の艦隊と交戦がなかったので、ね、被害も最小限で、済んだのかなというふうに思います。まあ、この後からね、いよいよ敵の艦隊と敵の飛行場ともう両方相手にしなきゃいけないっていうね戦いになっていくかなと思います。では第1艦隊第2艦隊ともに戦艦少しダメージ出てますので、まあ 1,2 ターンですねトラックに入れて修復してからラバウル攻略戦次回進めていきたいというふうに思います。